いただきます。どうもこんにちは、ヌッキーと申します。日刊ロラコラ頑張る人、ガチアグラの縁側河川敷立ち往パーキングやっていきたいと思います。はい、やっていきましょう。早くしないとマッチングの時間かかった時に詰むんで、なるべく早く、ここは早く、やっていきたいと。で、今日まあニュース見てましたけど、あのトンガにね、なんか自衛隊が派遣されるみたいな話をしてましたけど、大変ですね、ほんと。なんかまあ、身近の火山が噴火した時とかって、火山灰とか降り注いできたり大変なんだろうなと思って、まあ、結構なね、石みたいなのが飛んできたらガラスとか割れちゃいますからね、すごいなんか、怖えなって思いましたね。で、なんかあの日はですね、夜中でしたよね、確か。で、そのね、前の日にね、もう、どれぐらいだろう、もう、一年ぶりぐらいかな。ちょっと、外で飲んでみようかっていう話に奥さんとなりまして、飲みに行ってたんですよね。やっぱ久しぶりに、その、飲み放題とか飲むと、やっぱ酔っ払っちゃってね。で、寝てたんです。この話したかもしれないな。寝てたんで、びっくりしましたね。なんか夢なのかなと思って、酔っ払いすぎて夢なのかってちょっと思ってましたけど、夢ではなかったと。あー、クソ、ダメか。やべー。いきなりやばいな。まあでもちょっと、まあ、その、あんまり不謹慎系ですけど、まあ、災害起こるたびに、その、まあ、防災意識を、また高めてくれるので、すごい、まああれですね、その私のためにはなってますね。すごい、みんなのその防災意識を高めてはくれてるですよね、ああいうのは。自分があった時に困らないようにしっかり防災の意識を高めていきたいっていう話なんですけど、ああ、そうでね、やっぱ地震一回、そのブラックアウトですかね、北海道のあの胆振東部地震だっけ、あれ経験してからね、やっぱあのガソリンはしっかり入れとかなきゃダメなんですよね、ほんとっていうのは分かりました。なんかこれを昔話した気がするんだけど、かっこいいな。はい、ザトウチ、はい、ザトウチ、俺がいればいいんですよ、このゲームは。この世は俺だけいればいいんですよ。ちゃう。あー、もう1枚ぐらい持ってきたかった。いいよいいよ、関門突破してるよ。ナイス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 、素晴らしい素晴らしい素晴らしい。上取っている上取っている。これ飛ぶ、飛ぶでいいかな、飛ぶで、飛ぶで合ってるかな、これは飛ぶで合っているのか。ビーコン植えていく、ここここ、チェッパー炸裂していく。あ、やばい、あれどこにいた、そう、ダメだダメだ、やばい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 、送り込め送り込め。そういえばね、今更っていう話していい、今更っていう話、あのマトリックスのあのレボリューションとリローデッドを見ました。これも話した気がする、やばい。見ましたね、Hulu で見ました。奥さんがね、出社してて、あれなんか福岡行けるんですよね、あの1サブスクで福岡行けるんで、あの見るって言って見させてもらいましたね。ただ乗りしました、はい。面白かったっすね。いや、あれはね、ちょっと映画館とかで見とくべきだったなと。まあ当時多分学生ってかもう子供だったんで、なんか自分で映画館に行くっていう選択肢がなかったんですよね。子供の頃ってなんか映画ってやっぱ大人に帰属してた気がする。その大人がその見るとか連れてってくれるみたいなやつ以外はもう見れないみたいな、もう問答無用で大人が OK 出さないと見られないみたいな、その世界だったんで。ミュウツーの逆襲とか見ましたけどね、ミュウツーの逆襲、懐かしい。あの大人が
ポケモンの映画かよみたいなこと言ってて大人が泣いて帰ったっていうあの伝説の映画ミュウツーの逆襲を見に行きましたね。割と伝説だったなあれマジで。お母さんたち、あの複数家族で行ったんですけど、複数家族のお母さん全てが全滅してたんで泣いて、うぜえなあ。落ちてった、伝説の映画ですね。あと子供の頃見た映画といえばポッポ屋かな。ポッポ屋見ましたね。ポッポ屋なんか新聞昔撮ってたじゃないですか。今も撮ってる方いらっしゃるとは思うんですけど、昔ってなんか結構な割合で新聞撮ってて、新聞撮ってたらなんかもらえますみたいな、そのなんていうんだろう、不純な動機で新聞撮ってる家が結構多かったんですよね。で、ポッポ屋のチケットがもらえますよ、みたいなので、取ったっていうかなんかまあ、一回で延長してくれたらなんかもう、契約ちょっと変えようかなと思ってます、みたいな。そのなんか駆け引きでなんかいろいろもらえた、みたいな感じで、その、まあなんか、こじきみたいな親なんですけどね。あー、ダメか、やべえ。あー、終わったの、これ。これは終わったかもしれない。終わりよりの終わりかもしれない、これは。あー、マジか。ポッポ屋のせいで、済むかもしれない、これ。あーマジかよ。うっそ、ポッポ屋のせいだ、完全に。で、見に行ったんですけどね。ポッポ屋は、意味がちょっとわからなかったですね。あの、子供、小学生だったんですよ。意味わかんなくて。とにかく悲しいことが起こって、とても辛い映画なんだなっていうのは分かったんですけど、なんかそうですね、分かんなかった。あと、シックスセンスも分かんなかったね、子供の頃。意味が分かんなくて、なんかあの、なんていうの、その、生き返るっていうか、その、お化けが出てくるみたいなのがあんま理解してなくて、あれも分かんなかったな。なんか何回の映画ってあるじゃないですか。なんか大人になってみたら全然見え方が違うとか、その結末が違って見えるみたいなのあって、なかなかね、その昔見たことある映画を見るっていうのもなんかその面白かったりするんですけどね。マトリックスは面白かった。だからちょっともう見たかったなっていう映画とか見ていこうかなと思って。で、見たいと思っても見ないかったんですけど、あのターミナルってあるじゃないですか。トムハンクスか。トムハンクスのあのターミナルはちょっと見たいなっていう、あの空港で生活するようになってしまったみたいな、なんかパスポートとかビザの関係、多分空港から出られなくなったみたいな、あのやつがあって、なんだっけ、自分の国に帰れなくなった。ちょっとあの、ちょっと子供の頃だから覚えてないんだけど、あれなんか中学生ぐらいだったかな、なんか見たいなと思ってずっと放置した映画だったんで、ちょっとターミナル見たいっすけどね。おそらく見ないんでしょうけど、おそらく見ないで終わりそうな予感しかしないんですけど、ローラーはね、まっすぐ行きますね、まっすぐ。まっすぐ行って、もうとにかく1枚か2枚やるっていうのが、まあ、なんか右とかから行っても、結局真ん中全部当たり負けてた場合に、味方のせいにするしかなくなっちゃうんで、味方のせいだって。そう、寒いんでね、そういう展開も寒いんで、非常に。言うでしょ、どうでしょうかね。押し込んでりゃいいんだよ。味方の櫓に来ないように押し込んどきゃいいんだよ。まあ、よく言えばキル取りたいのはもちろんですけど、まあ、キル取れなかったとしても、まあ、押し込むとか引きつけるだけで仕事なんですよね。よく言えばやっぱキル取りたいよ。キル取りたい系よ。当然キル取った方が仕事なんだけど、まあ、こうやって俺にこいつが気を取られてる間に櫓がもう19、18まで行ってるんで、まあ、十分かなと。うわー、マジか。よく気づいたな、この北斎。気づいたけど、このビーコンに気づかないあたりがアマちゃんですね。ほんと X 体なのか、これ。今知らないの？マジで？今のバケツ知らねえんか？マジか。あー、ちょっとそれ使うのよしておこうかな。気づかれてないんで、刺さってるってことだから、あれ、あれはぶっ刺さりビーコンってやつですね。
ブッササビーコンですね、あれは。ササビーってやつです。はい。ちょ、なんかあれだな、なんかその、試合始まる前に散歩とかして、ここにビーコン置こうかな、みたいなのちょっと、話してからやろうかな、これから。うん。それってなんか私の勉強にもなりますし、まあなんか、そこ置いた方がいいよ、とか、なんかそこは意味ないよ、とか、すごい勉強になると思うんで、やっていこうかな。うん。いいかも。非常にいいかも。はい、お疲れ。ぶっささび、ここに降りようかなと思ったけど、いい感じで進めそうだから、ぶっささび、奥に降りなかった。あー、粘った！かっけえ、今のヤグラ乗り。ヤグラライド。ヤグライドかっけえな、マジで、今のヤグライド、めっちゃかっけえ。あー、これはね、沼ジャンですね。でも1枚やったんで、イーブンと。イーブンっすね。スカイアタックできたんで、いい感じですね。ヤグライドからのスカイアタックと、素晴らしいですね。あー、もう、北斎結構射程ある。もう、嫌だー。ビーコン壊さねえな、あっちのチーム。とてもありがたいですけどね。うわー、今迷っちゃったんだよな。やばい、また負けるのか、これ。からの落ち着き大事、マジで。うん、あの奥さん、イカ忍者なんですよね。よし、持ってきるか。無理か。俺はしつこいんでね。ヘビ年なんでね。ヘビ年なめんな、マジで。うわ、勝ったんじゃないか。さすがに勝ったでしょ、これは。ササビーからの、ヤグライドからのスカイアタックで勝ったでしょ、これは。よしよしよし、1枚持ってった。とりあえず、お前何してんだよ。お前だよ、ボールドらしい動きしてんな。あれ、これやばいんじゃない？おいこっから？こっからあるか、これ。やばいぞ。やばい。さあ、計測しねえでしょ、これ。また計測しねえぞ、これは。あ、これ負けた、多分。無理だ、止まんねえ。勢いがすごいもん、もう。あ、ダメだ。あ、勝った。絶対負けたと思って、今。あぶねえ。よかった。奇跡ですね、これは。ラッキー味方のおかげ。ボールドディスだけど、ボールドのおかげな。はい、ご視聴ありがとうございました。ごちそうさんです。